コメントで金額はいくらなんですかっていうコメントが多かったんですね。私と同じような手術をされる場合は両目でということをもう一回切るってことです。じゃあ聞いただけで。ヤッホー、総本家ミカチャンネルです。今日はですね、眼瞼下垂その後をお伝えしたいと思います。手術します動画こちらなんですけれども、100万回皆さんに視聴していただきました、ありがとうございます。私はこの眼瞼下垂の手術をするときに、みんなに内緒にしてやろうか、それとも動画を公開しようか、ちょっと悩んだんですけれども、誰かの問題解決とか参考になればいいなと思って動画を公開しましたら、たくさんの方に見ていただきました。でその中でコメントも本当にたくさんいただきました、ありがとうございます。成功してよかったねっていうお声だとか、自分は失敗しましたとか、こんなやり方もありますよとか、こういうふうにやった方がいいんじゃないですかとか、いろんなご意見をいただいて、私自身も参考になりましたし、そのコメントを見て、あ、そうか、こういう方もいらっしゃるんだっていうふうにね、ある方のコメントが誰かの参考になったのかなと思って、本当にありがたかったんですけれども、今3ヶ月経つんですね、手術をしてから。ちょっと私気になるところがあって、よく見てもらいたいんですけど、ここね、今日ちょっとなるべくお化粧しないようにしたんですけど、どう、わかる、うん、ね、ここがちょっと突っ張ってない、うん、突っ張ってるっていうんだね、それ。わかんない、腫れてるのか、痛みとかは、痛みとかはないんです。うん、痛みもないし、突っ張り感も自分ではないんだけど、うんうん、ここちょっと線2個ないです、線。ああ、あるある、わかる、どっち見たらわかるんだろう、見える、うん、見える見える、なんか、ね、これが気になってて、ね、マジでこれがどうなるんだろうと思って。3ヶ月でまだ腫れが引いていないのか、それともなんか皮膚が硬くなって硬化しちゃってこういうことになってるのか。周りの人は手術をして目がパッチリしてよかったねって言ってくれるんですけど、自分的にはちょっとこれちょっとどうなるんだろうなっていう心配があって、それで先生にちょっとご相談をしたところ、診察しますので来てくださいっていうことで、今日は行ってみることにします。この動画もまた手術をされた方、これからする方のなんか参考になったらいいなと思いますので、最後まで見ていただければと思います。それでは行ってきます。今日は先生は松江院にいらっしゃるっていうことで、島根県の松江市にやってきました。ちょうど本当に3ヶ月ですね、経ちました。はい、目の乾きとかって今はどうですか。目の乾きはもうほとんどなくて、一時的に乱視が出ると話しましたけど、今どんな感じ。乱視もだいぶ良くなって、ちょっと見えにくいと思う時もあるんですけど、はい、そんなにひどくなくて、なんかだんだん良くなってきてます。あとまつげのような感覚、最初結構鈍くてお化粧しにくかったと思うんですけど、今はだいぶいくらか感覚が戻って、でも本当に先生のおっしゃる通りの経過をたどって、はい、触ってる感がなくて、お化粧どうしていいんだろうって、ですよね、はい、アイライン行く時とかもう全然どこを描いてるんだろうと思ってましたけど、はい、少し感覚が戻ってきて、あと塗ったとこまで硬かったりピンクっぽかったりしてるはずですけど、だいぶやっぱりそうですね。でピンクどうですかね。部屋移動してね、それまた明るいところで。わかりました。あとなんか気になることとか、ちょっと、はい、気になることがあるので、はい、はい、ここに比べて、はい、ここちょっとまだね、前ほどじゃないけど、前感覚全くなかったんですけど、今いくらか戻ってきてますよね、ぎゅっとね、目閉じましょう。で、目開いて、上見て、思いっきり開いて、また目閉じて、で、目開いて、マスクを閉じます。今度ね、座りましょうか。朝の寝起きの方がまだむくんだ感じが出ます。いやー、あまり感じないです。二日酔いみたいな顔になりやすいとか。あ、それはいいですね。はい。はい実も1ヶ月ぐらいの時はまだ結構あったはずなんですけど、ええ、そうよね、はい、でちょっと鏡持っていただいてね、はい、今あと、例えば9割ぐらいかな。おー、9割9割近く、はい、近く、大体もうちょっとね、感覚まだまだ戻っていくんですけど、あ、はい、それでもうちょっと感染に近づいて、はい、あと今気になるところはどこら辺とか、気になるところはですね、ちょっとそうなんです、やっぱりここがちょっとまだ腫れて、その線が2本みたい、ね、そうなんです。そしたらね、はい、ちょっと目閉じます、ギューって閉じて、
力抜いてまた目閉じて、ここのとこですよね。そうです、こうなればいいですね。そうですね。そうするとね、はい、もう一回目閉じて目開いて、あの硬さがもう結構収まってきてるんで、はい、ほっとってもこれ治る、自然に収まる方と収まらない方いますから、はい、ちょっと小じわみたいね。そうです ね、 ね、今3ヶ月でしょ、はい、あの2ヶ月ぐらいして収まり悪いようでしたらね、はい、小じわ浅くする方法ありますから、注射をする、あるいは、はい、少しお肉あるから、はい、そこをね切除しちゃった方法もある。先生、っていうことはもう一回切るってことですか？ちょびっとだけね、ここをね、お肉のところ薄くしちゃう方法もあるけど、ほとんど注射でなんとかなります。いや、先生、自分でね、うん、ものすごくこれがすっごい気になってるかっていうと、うん、そんなでもないんです。うん、これからの経過で治っていくものか、ま、そうじゃないかをちょっとお聞きできたらな。あの、だいたい9割ぐらいの確率で収まります。はい、ただ1日2日じゃかかるのが遅いから、はい、2ヶ月ぐらい見た方がいい。なるほど。まあ、ただそれでも気になるでしたらね、注射でね、はい、浅くすることもできますから。へえ、うん、それはこのシワを浅くする。そうそう、このシワを。へえ、ポコッとしてる。はい、そうですね、ちょっとね、ポコッとこの小じわみたいな感じ、はい、ここにも小じわあるけどね。こっちの方が気になるだいぶ深いんですよね、ここ。ギュッと目閉じてみ、そうすると強くなりますもんね。まあ、またそれはね、あのボトックスとかでできますけどね。ちょっと目閉じてもらっていいです。目開いた前に上げて、それもなくなりました。だいぶなくなりました、ね、眉毛を上げると逆に目をちょっと大きく 見開きすぎて、そうおかしい、そう、おかしい顔になっちゃうから、こう眉毛をね、今まで目の開き悪かった分、はい、眉毛をこう上げる癖があると、上げてたらこう二重の幅広く見えるんですけど、もうその必要なくなったんで、なくなったので、眉毛確かに上げなくなったので、ここのシワ今ないですか、先生？目閉じてみましょう。目広い。ないですね。ない。ありましたよね。癖でね。深いね、こういうのあったのね。こういう。ね、思いっきり眉毛やった時に、そうそう。この癖がなくなりまして、目とこっち連動しますからね、もうシワなくなって。いい感じ。よかった。怖さを全部、怖いのを乗り越えて、年末に決心されて、それ糸がついたまま新年を迎えて、それで、辛さを乗り越えた結果ですね。そうですね。で、いや、あの先生のご説明とかもすごく詳しくしていただいたのを、まあ、公開してもいいって言っていただいて、それがね、なかなかできない、うん、あのお医者様もいらっしゃるかもしれないんですけど、そういうふうに先生も公開 OK してくださって、詳しくあの経過を、あの、はい、カウンセリングのところから公開させていただけたので、多分同じ悩みを、ね、持つ方に見ていただけたんじゃないかなと思って、私はそれが一番嬉しかったので、説明をうまくして、いえいえいえ、公開していただいたので本当にありがとうございました。で、やっぱりこういうふうに経過も、あの、私が気になるところを先生にご相談したら、もうすぐ来てくださいって、心配なことがあるならどうもうすぐどうぞって言ってもらったんで、私も言いやすくて、気になるところを相談できるっていうのが本当にありがたくて、はい、じゃああと2ヶ月ぐらい様子を見て、はい、それでも気になるようだったらまたちょっとご相談。9割ぐらいはこのままで大丈夫だろうし、はい、もし1割の確率でこれがやっぱり、はい、2ヶ月後にも気になるようだったら、ちょっと他の、はい、診察をいたしますから、はい、はい、ありがとうございます。え、前に、やだ、前に写真がある、これだよ。どう？すごい変わったよ。変わった？うん、左右すごい均等になった、目がね。だってこれやっぱり左目が、そうなんですよ、なんかよく眠たいって言われたりとか、疲れてるってよく言われてた。なんか写真を撮るとね、てきめんに分かってた。全然違う。どうですか、過去の自分と向き合ってみて。いや、ちょっと本当変わったよね。変わった変わった。 目で印象ってだいぶ変わります ね、 ね、はい、ありがとうございました。じゃあちょっと悩みが解決しましたので、はい、ありがとうございました。ということで診察が終わりました。先生は9割方あと2ヶ月ぐらいでこの私の悩みが解消するのではないかと。でも
あと1割の確率でこのままちょっと線が残ったままになるかもしれないので、その時は注射を打ったり、いらないところを切除したりという手段があるので、その時考えていきましょうというお答えでした。で、私の悩みをこう聞いていただいて、必ず答えを返してくださるので、経過がこうなっていくだろうっていう想像もできますし、そうでなかった時はこういう手段があるんだっていうことで、非常に納得をして、とっても勇気を出して悩みがあるんですって先生にお伝えしてよかったなと思いました。ちょっと様子またね、お知らせしたいと思いますので、これがどうなるかっていうことをね、また見ていただければと思います。それでね、コメントで金額はいくらなんですかっていうコメントがものすごく今回その手術します動画で多かったんですね。で、先生にちょっとお答えしていいかどうかを確認をしまして、 OK が出ましたのでお伝えさせていただきたいと思います。で、私と同じような手術をされる方の場合、人それぞれによってちょっとは手法は違うかもしれないので、本当にこれがその金額ですよということは言えないんですけれども、私と同じような手術をされる場合は両目でだいたい30万円弱であると思います。ただ、保険適用になるか、それから私と同じような手術であるかどうかというのは、その方々によって本当に違うので、これは一概には言えません。ですので、参考価格、参考として、思っていただくのがその金額であります。一度やっぱりカウンセリングを受けたり、こういう悩みの時はどういう手術になりますかというご相談をされて、きちっとした金額を出してもらってみてください。お答えになりましたでしょうか。すごく質問が多かったので、どうしても私もお答えして差し上げたくって、先生に今日お伺いしましたので、また質問があったりしたらコメントいただけると、お答えできる範囲ではお答えさせていただきますので、参考にしていただければと思います。それではまたねー。